バイクセンサー、綺麗なお姉さんたちいっぱい、後ろから隠し撮り。ああなるほど。だった理由としては、はい、グリップ部分を増やしてもっとグリップさせたいよね。ああそういうことですね。さらにグリップを高めたいと。真ん中フルシリカの、はい、あのコンパウンドなんですけども、はい、このサイドの部分が、はい、SC3 というもうレーシングコンパウンドになっていて、はい、ああなるほど。この部分はもうサーキット走る専用なコンパウンドに近い。SC3 って、はい、コンパウンドでいくとちょっと柔らかめのコンパウンドですよね。どちらかというと固めなんですよね。あの固めなんですか。 SC1 と SC2 っていうのが柔らかめで、はい、SC3 はどちらかというと固め、耐久度が高めの方で温度移動がさすがに。あ、そうなんですか。え、SC0 もありますね。 SC0 はどちらかというと柔らかめです。あ、そうなんですか。真夏の超路面温度高い時に SC0 じゃなかったんでしたっけ。 SC0 は今、SC0 は販売しなくてですね。ごめんなさいね、スパコルの SC の SC01-2 ってあるじゃないですか。で、2がどっちかというと冬寒い時で、0が真夏の超路面温度高い60度近く行った時みたいなイメージだったんですけど、 SC3 はどちらか耐久に近いっていうか、その、あ、そうなんですか。耐久度が高めで、何度となると、どちらかグリップというよりも、はい、マイレージの方を意識した。なるほど、ライフを意識したとのが SC3 がこの辺に入ってる、はい、あ、そういうことね。この裏にですね、はい、見てわからないんですけど、はい、レースコンバートというのが入っておりまして。レースコンバート、レースコンパウンド、あ、コンパウンド、はい、入っておりまして、はい、センターコンパウンドが、ね、あの走行してる時に熱持つじゃないですか、はいはい、ただレースコンパウンドを使うとサイドに熱が行くようになっていて、おー、伝えるっていう意味合いですか。伝える、なるほどなるほど。そのためのあのカーボンブラックっていう素材を使っていて、それはあの熱伝導率が高いので、はいはい、表面に使うとグリップ力が高いっていいんですけど、はい、魔法が速いんです。なるほどなるほど。なんですけどベースに使うことによって、あの熱伝導率だけを使って、あ、熱を伝えてレーシングコンパウンドの方に熱を持ってくるという。あ、なるほどなるほど、はい、まあ、裏からちょっとこう伝えてくるみたいな。あ、そんな、あ、なるほど。伝えたことによって、はい、コーナー入った時にすぐグリップしやすくて、お、逆にバンクした時って熱がこもって垂れ始めたけど、なるほどなるほど。今あの熱をこっちに逃がす。あ、なるほどね。 こっちがオーバーヒートしそうになったら裏を伝ってこっちに逃がすと、常に平均化すると。そう、おー、もういいことばっかりじゃないですか。そのことによってウォームアップが早くなるんですよ。なるほどなるほど。レースコンパウンドで伝わることによって、もし切り返した時でも安心して。あ、そういうことね。レースコンパウンドだけだとやっぱりちょっとウォームアップ気にしなきゃいけなかったり、はい、冷え凝るなんでね。ピエールのお兄さんも知ってますね、冷え凝る。冷え凝るはこちらは、はい、あの SC1 はどちらかというとウォーマーを巻いて使用するようになっているので、はい、やっぱウォーマーなしで走られると冷やこりになるってしまう。なるなるなる、そういうことね。チャンスは、まあ、こちらは SC3 という温度差もそんな高くないもので、冷やこりとなることは絶対ない。なるなるほど、はい、そういうこと か、 かこれは、SPV4 なんだっけ、V4 の SP、 V4 の SP、 まずまでストリートってことだね。レーシングレプリカなんですけど SP というか。あ、 SP、 はい、はい、これは市販でもこのマークついてくるんですか。あ、そうなんですか。これちょっと心くすぐられますね。かっこいいですね。これいいと思います、はい、なるほど。はいはい、趣味での乗り方は絶対気にならないことなので、ドレッドが少ないのでやはり雨にはありわいです、はい、あ、まあそれはそうですね、確かにね。ですけど、まあ、趣味の方は雨だけ乗らないと全然乗らないと思います、はい、なので、はい、やっぱ雨弱くても大丈夫いいよねと、まあ、そこは割り切ってと。なるほどなるほど。そしたら性能いい方がグリップ力が高いと転ばなくていいよねって。確かにね。え、これってもう発売されてるんですか。それが7月の早くらい。7月だいぶ先ですね。なぜかというと、もう物が揃わないで発売するとすぐ品薄。ああ、そういうことですね。なるほどなるほど。なんで少しお待ちください。少しお待ちくださいと。わかりました。7月ですね。はい、じゃあ楽しみに。これはインプレッシュを。はい、お願いします。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。なんで NSR がバラバラになってんのこれ。すいません、これはなんで分解してるんですか。ラップスでヴィンテージっていう中古車っていうんですかね、これから始めるんですけど、はい、その中で、あの通常、まあ、一般に言われるオートバイとか中古車っていうのが、はい、ステムとか、はい、それこそスイングアームとか、全部外した状態まで見て、販売されてるのが全てじゃないじゃないですか。そうですね。ですよね。フルオーバーホールって書いてるだけとかよくありますね。そうそうそう、はい、ただ、まあ、内燃機の方に関しては、はい、消耗品上げちゃったらもう消耗品がなくてどうにもならないっていうことがあるので、うんうん、はい、ちょっと内燃機の方まで手は入れてはいないんですけど、もうそれ以外の部分でのベアリングとか、シールとか、はい、そういうところを全部一回バラバラにして全部出した上で、純正でできるものはできるだけオリジナルの純正品を使って、なるほど、うん、それ以外でちょっと、まあ、ベアリングなんかは社外品というか、あの、まあ、NSK さんとか、はいはい、
そういうベアリングとかに変えたりして、はい、っていう形で基本的には走るのにスムーズに前も後ろもスムーズに動くように、はい、全部フレームとエンジンだけにするぐらいまでバラして、なるほど、そこまでオーバーホールしてでお客さんに最終お客さんに販売する、そうです、いうことをやるよっていうためのこのアピールってことでここまではやりますよ、あ、なるほどなるほど、ここまでやってますよっていうよりはここまでやりますよっていう、まあ、逆に言うとここまでやんないとダメよっていうね、うん、年代ですもんね、そうですね、確かに、でそこで見て、まあ、ダメなものは交換する、まあ、グリスアップでいけるものはグリスアップでやる、なるほど、とその都度車両によって食べるうちですかね。それ何年代ぐらい、90年代ぐらいですか。今90年代のバイクっていうところでやってます。 CB7 班の F とか K とかあの辺の70年代までは戻らないあそこまではちょっと戻れないです。あ、そういうことね。で NSR 世代ぐらいまで、そうですね、きっちりちょっと手出していこうと。ゼファー回とか400回系ですかね。なるほど、この辺とかはちょっとやっていこうかな。あ、そういうことですね。じゃあ NSR 旧車、まあ、旧車っていう意識あんまないですけど、その年代はもう、ナップスさんでいいバイクが手に入るよと言うてももうね、かれこれ何年確かにねなってるんで、90年でもう30年経ってるんですね、確かにね。なんでそういうところを、はい、もっとね、その時の当時の新車まではいかないけど、はいはいはい、同じように使えるぐらいまで持っていけたらいいなっていうのは僕たちの、まあ、コンセプトです。でそれ買った後もあの面倒は見てもらえるんですか。見ます見ます、ね、はい、なんかちょっと重大なことになっても重整備も大丈夫。そうですね、もうさすがにクランクシャフトが折れちゃったとかなったら、ね、はい、さすがにちょっと部品ないですよねって話にはなっちゃうんで、できる限りあるパーツでっていうか、はい、現存してるパーツとかで対応していくような形、そういう感じ。わかりました、ありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。今ダンロップの説明員の方に話を聞いたら、この Q5 はスパコルの SC と SP の間ぐらいを、ね、狙ってるそうです。でアメリカで作られていて、あくまでこうレースではなくてファンライド、サーキットをファンライドとして楽しむような感じで作られてるっていうことだそうです。でそれに対して α14 は完全にストリートということで、サーキットはもちろん走れるんだけど、ウォームアップとかそういった温まりやすさみたいなのも網羅してるということの住み分けだそうです。だから SC よりもちょい下、 SP よりちょい上っていうのがこの Q5 らしい。鈴木のジクサー150、リアタイヤが14060の R ラジアルの17インチだそうです。このサイズのラジアルは IR シールこれしかない。パターンをフロントとリアとフロントで合わせてるということで、こう純正で採用されてるタイヤっていうのがダンロップなんですけど、フロントとリアでパターンがね、もうまるっきり違ってしまうというところで、ユーザーもパターンを揃えてこうタイヤの持ち味、力をしっかり出したいっていう時には、この IRC の RC03 が非常にいいよとほやほやの話を伺いました。でこのバイク自体はスズキのディーラーで販売してるそうなんで、どなたでも買えるというところで、このタイヤをIRC の RC03 に変えることで前後ハンドリングを向上させる、大幅に向上させるっていうことができるそうです。これはちょっと面白いね、いいこと聞きました。ジクサーオーナーの皆さんどうですか、 IRC03。 すげえ、これって純正なんですか。これ純正のカスタムパーツで、ハーレーの OEM で、はい、すげえ、もうなんか DJ のブースにいるみたい。めちゃくちゃ音いいわ。いやもう若干ウーファー聞いてるとき、なんかここちょっと電圧降下してる。めちゃめちゃ電気食ってます。すごいですね。はい。めちゃめちゃいい音鳴ってる。これちなみにこれだけの音響カスタムするのにざっくりおいくら万円ぐらいですか。ざっくり全部やると大体100万ぐらい。全100万かけるとここまでの音いくと、はい、これバッテリーは大丈夫なんですか。バッテリーは出力は問題ないです。あ、そうなんですね、はい、いやーすごい。いや、あのお兄さんの、お兄さんが DJ やってこの曲がここに流れてる。いやすごいな。ちょっとマイク変えました。紹介します。これ純正と重量差どのくらいあるんですか。330。
300軽くなってる。 JWL は認証。え JWL は認証。あのね、スポークホイールってね、JWL の人もない。あ、そうなんですか。キャスティングじゃないから。知らなかったわ。DOT。 あ、DOT なんだ。あ、あの、開発グループ。開発グループのイケメン。はい、開発グループです。あれ、モザイクいります？全部モザイク。ちなみになんでこのスポークって出そうと思ったんですか？そもそもの背景って。最近そのネオクラシックというジャンルが流行っているんで、それに合わせてあの A 社の方もスポークホイールを、この Z650RS に履かせればさらに似合うんじゃないかということで、開発させていただきます。あ、そういうことですね、はい、確かにこれね、ちょっと旧車テイストが出てかっこいいですよね。はい、ネオクラシック感がさらに上がってるかな。確かにそうですね、はい、カラーリングはミズゴールド的な。そうですね、今はそのライトブラウンって言うんですけど、ライトブラウン、はい、一色のみで。一色のみ、はい、今後増える可能性はあるんですか？まあ、弊社の方で違うカラーリングも作ってはいるんで。あ、なるほど、はい、可能は可能ですね。そうですね、売れ行きとかその辺を見てってことですね。はい、今後ラインナップを増やすかっていう。なるほど。で、チューブレスで、チューブレス帯がそのまま履けるよって。そうですね、はい。これどこのお店行ったらユーザーさん買えるんですか？これはレッドセミを扱っているところであれば。あ、じゃあ DID のチェーンが買えるメーカーさん、ショップさんであれば、はい、購入可能と。まあ、大体どのお店でも買えるってことですよね。そうですね。ズバリ前後価格おいくら万円でしょうか？ですね、参考価格で、31万円。なかなかいい値段しますね。車内テストライダーは中村さんじゃない？僕乗ってます。僕も乗ってるし、開発チームの人間がやっぱオートバイに乗るので、なるほど、基本的には乗ってちゃんと違いを、うん、あの確認しながら。なるほど、はい。中村さん顔出し NG ですか？僕大丈夫です。大丈夫ですか？じゃ開発ライダーの中村さん、はい、元一緒に仕事をしていた仲間です、はい、今ちょっとね、別々の人でやってますけど、はい、ということで DID のリム買ってください。よろしくお願いします。お願いします。2階上がってきた瞬間、かなえちゃんが速攻で映ってんだけど、さすが案件女王だね。すごいね、かなえ先生、さすがです。すげえ、マジ回ってるよ。イエーイ、あざーす、あざーす。おー、かっこいい、その姿かっこいい。ありがとうございます。皆さん、テーブルってあげてください。ありがとうございます。めっちゃいい、お姉さん。あざーす。 EV ケイク、本当にバッテリー積んでインホイールモーターに電気流して動きますみたいなね。これ価格いくらなんだろう。でもなんか日本の行動のナンバーも取れそうな感じだよね。ラスト1マイルを軽快に駆け巡るアーバンシャトル。こっちはモーターがすぐ後ろにいて、チェーン駆動だね。ギア比がでけえ、スプロケが超でかいよ。何丁だこのスプロケ、むちゃくちゃでけえよ。なんか EV って軒並みリアのドリブンスプロケットが大きいイメージなんだけど、これはフロントリア両方とも同じような感じだね。そして水冷です。ラジエーターがついていて、ウォーターホースがあって、多分これがモーターユニットだと思うんだけど、そこに冷却水が入っていってる。これもしかするとこれ鉄の、土地がアルミかもしんない。なかなか面白いね。これチェーンの部分は鉄で、インナーの部分はアルミ、まあ、それをピン止め、芋ネジ止めしてるっていう感じだね。これ面白いね。これなんか今後流行りそうじゃない？軽っ。あ、お手を触れないでくださいって書いてあった。トリミングしてクリア拭いて完成って感じ。これだけ見るとちょっと不安になっちゃうね。